ーちゃん。今度はうーちゃんが呼んでる。帰るよ。あ、逃げた。はいはい。なんでみんなそうさ、柔らかいものの上にさ。はいはうちそれさ、ポポちゃんのお洋服だよ。ポポちゃんはダメ。ポポちゃんのお洋服。ポポちゃんダメ。ポポちゃん。平行移動しとるやん。ポポちゃんはダメだよ。はいはい。寝るよ。忙しい。忙しいね。帰っておいで。帰っておいでよ。帰っておいで。帰っておいで。帰っておいで。行っちゃった。行っちゃった。はいはいはい。おいで。あららららら、あら。美味しいね。好き放題。ちょっと待って。うわあ、むっちにやられた。なんか訴えてますよ、お父様に。また外行きたいっつってんだろう。中温度イコールだから。娘も中